やってたんですか。 It's the battle of the century. Fight! あーまあ家庭用とゲーセンでは使用しちゃうから仕方ないことだけど、さあ試合の方はさあダイパーが斧を押し出そう。そしてさあバイパーはどう修正されたのかな、まあようわかんないですけど強くなっ、確かユーリーさんの話ではビッグオーターはされてるとは言ってました。はい、さあ EX の選手も当たってホテル返す。さあバイソンのダメージ的には不利だがまだ逆転のチャンスがある。まあバイソンの火力的にはバイソンの火力十分きついと思いますのでまだ試合の方はわからないといったところ。さあ小田さん、さあ魅力の引き返しの上、おっとユーリーさんもから火力的には失敗だが、そこからのセットプレーで押し切りラウンドを取るタカチンさんのバイパー。さあラウンド2、さあバイソンが攻めていくが返されたら EX アッパー投げて、さあそこから表っとサマーナックル返す、ナックルナックル、さあ EX フェイスもラウンド、さあバイパーが楽しそうにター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 を切る、あれが見えないんですよね。さあ EX、さあ攻めていくバイパー側、さあキャンセルから投げてハイジャンプからおっとヘッドで返す、うまいですね。さあ EX フェイスも今度はガードするヘッドが当たっておっとウルコ失敗。さあお互い睨み合い、さあ遠距離ダイパーにヒット、さあ痛いよダメージが痛いバイパー側、攻めていこうにも攻めていこうとしたらあれが来るんですね。ラウンドを取り返すモルドフバイソン、さあ最終ラウンド、そう飛びを落として、さあサンダーナックル、サンダーナックル、さあ一気にダメージが逆転、そうイエスサンダーで返してイエスじゃねえわウサナ、さあキャンセルおっとヘッドで返す、さあモルドフさっきからバイパーの飛び込み全部ヘッドで落としてますね。うまいアッパーアッパー、さあさらにアッパーここはこうアッパー、さあ気持ちたっぷり、さあ攻めを継続させていくがバイパー逃げていく、さあ投げて、さあゲージを気絶しに全て入ってしまったライソンがここでダメージを取ってガルテンするよ、ヘッドが当たったヘッドが失敗、ナックルで返されて勝ったのはタカチンバイパー。